け参りましょう。次ですが選択肢2つあります。1つ目、ひらめきが大事、間髪入れずに即答できるか、一問一答という名の難問大喜利。2つ目、選手間の意思疎通はプロなら当たり前、彦師匠の気持ちを察してシンクロ率 100% を目指せ、ということで、どっちを挑戦しますか？結構面白いそうだなこれ。ちなみに丸×クイズは全6問達成で金一封です。じゃあ丸×クイズでは行きましょう。よし、頑張ろう。あ、間違えた。行きますよ。行きますよ。いいですか？行きますよ。シンクロ率 100% を目指せ、丸×クイズ。行きます。第1問。須藤監督に出会えてよかった。丸か×か。せーの。え、音なんないよ。あ、でも丸出してたんでよかったです。中でへこんじゃった？こういうアクシデントは結構でかい。言い訳作り。OKOKOK。ボタン出てきました。まあ大丈夫です。1問目はシンクロ率達成ということで、結構早いです、はい、ペースあ、せーの。そうです、淡々と行きますから。1秒欲しいな。1秒欲しい。どっちに置いてるか分からない。間違ってこう出してるから。そうそう、間違えて出してるから。で、次で調整します。はい、行きます。第2問。サッカーの魅力なら一日中語れる、丸か×か。せーの。これくらいでいいですか？まあ、ちょっと遅い方がいい。もうちょっと遅い方がいい。丸か×か確認してこう出したいから。はい、はい、じゃあ、3問目で調整します。では行きます。第3問。彦師匠はかっこいい、丸か×か。俺の本当丸見せてブンブン言わないで。せーのも言ってた。骨出ちゃった。俺が思ってることだから。嘘。まだ私セーフ言ってないです、はい、じゃあいきますよ、はいはい、丸か×か。せーの。まあ今のはね、まあ、こういうやっぱこういうとこはかっこつけなきゃいけないんで。いや、かっこいいっすよ。普段はもうまあじゃあ今のペースはなかったことに。そうっす、はい、はいはいはい。じゃあ、はい、第4問。雨の日の、え、調子悪くない？調子悪いな、今日。雨の日の。これ大丈夫、間違えた。第4問。雨の日の試合、嫌いじゃない。丸か×か。せーの。まあ、嫌いではないな。嫌いではない。うん、やっぱ雨ってエモいんだよ。若いんだよな、やっぱり。やっぱ初めて聞いた。晴れの日と雨ってこう景色違うじゃないですか。違いますよ。それがエモいんですよ。らしいですよ。らしいですね。雨の日も楽しいです。雨の日、まあね、ちょっと濡れていつもと違う選手の顔を見れるっていうのも多分サポーター的には楽しいじゃないですか。小雨が一番いいよね。小雨が一番いいね。晴れより。晴れ。こういう雨も好きなんですよね。今日みたいに結構などしゃぶり、結構降ってる雨好きなんですよ。おー、エモい。雨の音とかすごいなんか自分の感覚に合うんで。フィーリングね、はい、すいません、出しゃばりました。まあでもいいですね、雨の日の試合も楽しめるって素敵です。はい、はい、あ、5問目。野本選手と仲いいって言ってました？仲いい、はい。ワンピースやん、絶対。いけるか。絶対ワンピース。はい、では、第5問目、いきます。サンジが吸っているタバコはデストライトだ。丸か×か。せーの。何これ、私もわかんない。わかんないから、まず。デスライト何ですか？何？デスライトなんすか？見たことない。答えはどっちなんですか？ワンピース。デスライト。では最後第6問目いきましょう。ちょっともうここまでね、私ボロボロだったんで、はいはい、最後こっちで綺麗に締めてくれたら嬉しいです。はい、では向かい合ってください。向かい合う。すいません、朝倉ファンの皆さん、向かい合わせてもらいます。横顔もね、見てもらって。では、いきます。何が来る？
第6問目第6問最後はあっち向いてほいあっち向いてほいではお願いします最初はグーじゃんけんほいあっち向いてほいちょっと待って何今の決め顔ちょっと負けですけどと何があれだったんですか、うん、これの答えというかシンクロ達成なんですよどういうことパモえ、同じ方を向けばよかったってことそういうことですお前分かってんなしかも何ってうまいのはカメラの方に向かせたんですよねやっぱテクニシャンだそうなんですよ意思疎通してるんでもっと思って意思の疎通大事だね大事ですやっぱりねもう確かになっちゃう普段から意思の疎通してるもう気になりすぎるあの直接あのファンサービスの時に聞いてくださいもうよくわかんないんで聞かないですください、はい、NG で NG ですか NG でここ NG で今回は朝倉選手にお話を伺っていきましたがいかがでしたかこれ大丈夫ですか心配ですね心配ですね放送、うん、大丈夫です、まあ、最後盛り上がったし盛り上がった大丈夫です、うん、最初真面目さがあって徐々に可愛い場面が見れたんじゃないでしょうかどうなんですかね評価してください皆さんまあでもねこれからはそのプレーの方にも皆さんに注目してもらって朝倉選手の活躍に期待したいと思います、うん、では最後はあのポーズで締めたいと思います、はい、いきますよ一体感マイFC